波篠山は日本の原風景とも言われる美しい農村風景と篠山城を中心とした伝統的な町並みが調和する食と農の都です。先人から受け継いだ農業や伝統産業を大切に守り高めてきたことで、米や黒大豆、山の芋、栗、丹波焼きなどが丹波篠山ブランドとして全国に知られるようになりました。また出鑑所祭りや地域に伝わる伝統的な祭りが今も訪れる人にその歴史文化を伝えています。このように自然景観や農業、伝統文化や産業に誇りを持ち、まちづくりの資源として守り生かしてきたことが認められ、日本遺産の町、またユネスコ創造都市となりました。
篠山市が誕生してからこの20年の歩みは厳しい財政状況の中にありましたが、これまで大切にしてきた景観や農業、伝統文化に磨きをかけることでその魅力を発信し活性化を目指してきました。また市民が主役のまちづくりを進めてきた結果、自治会と各地区のまちづくり協議会の協力により、自分たちの地域を自分たちの手で守り生かす住民自治が進んだことは大きな成果です。この基盤はこれからの集落や農村の維持に欠かせないものです。さらに地域で活躍する若者が新しい風を運び、地域に活力を与えてくれています。令和元年5月1日、いよいよ丹波篠山市の誕生です。この丹波篠山の名前を揺るぎないブランドとして定着させるため、ブランド戦略を立て、名実ともに本物を作り上げていきます。これまで先人から大切に受け継いできた食と農の都を、これからは丹波篠山市として未来へつないでいきます。